ああ、そっち向かった。あ、どうする？お、見た。お、めっちゃ近い。乗ったよ。なんか残った。体重計だ。何キロか。あのタイヤって体重計なの？違う、白いやつ。あ、おうちに入った。お家に入っちゃった。外に出るのかな。これもう。匂いでわかる。でも結構歯が尖ってる。だから硬くなるの。でも硬そうだね、食べて。そうだね。結構出してる。でも、尖った歯が一番大事なの。
葉っぱは下から食べるみたいなね。さっきの下から食べる。今入れないで。葉っぱを。めっちゃ入るの？パンダさん、ここあげるの？パンダさん、ここはね、おやすみ。多分食べる。あ、食べる。でもあれ食べても消化できらんのだって。そうなの？そうやって書いてあったよ。ももともと肉食なんだって。あ、そうなの？消化器が消化器がいい子で飲んでてくれる。葉っぱが。タケノコも好きだって。パンダってる。タケノコが好きなの。パンダ